こんにちは。チベットテレビの質問です。チベット This Week では、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。中央チベット政権はアメリカ合衆国下院外交委員会がチベット中国紛争解決法を承認したことを歓迎しました。ペンバツリン主席大臣は米国訪問を終え、ヨーロッパでチベットの人権擁護活動を開始しました。主要な専門家がタイのバンコクに集合し、チベットの水の不均衡について議論しました。国際宗教自由会議がチェコ共和国入りのプラハで開催され、チベット仏教の影響力が注目されました。台湾のチベット事務所はクリテルンボチを表敬訪問し、台北で人権イベントに参加しました。インドチベット支援団体は第12回タワンティルトヤトラを開催し、ヤトラはアサム州のバワハティから出発しました。今週水曜日、中央チベット政権はアメリカ合衆国下院外交委員会によるチベット中国紛争解決法の承認を歓迎しました。ペンバツィン主席大臣はこの法案により、アメリカ国内のチベット人の声を代弁する同時に、一貫して呼びかけてきた対話により力強く早く取り組むことができるようになります。これはチベット人のためだけでなく、世界中の民主主義、対話、平和にも貢献するでしょう。したがって私たちはこの法案が会議の両院を通り、大統領の机の上に置かれることを確信していると述べました。Thank you very much for the joint effort of everybody, including the Department of Information and International Relations of the Central Tibetan Administration. We have been pushing for this bill in the last 1 year, and right now, through our concerted effort and joint effort of everybody involved, we have reached this first step of moving this bill to turn into an act. And I would like to thank again everyone who has been involved in this, and we look forward to this being approved in the Senate as soon as possible. Thank you so very much. ペンバツリン主席大臣は先月、チベット国際キャンペーンの指導者たちと共に、チベット中国紛争解決法を前進させるためにワシントン DC を訪れました。アメリカ合衆国下院外交委員会は最終的な公聴会でチベット法案を全会一致で承認しました。カナダでの活動を終えた後、ペンバツリン主席大臣は11月24日、ミネソタ州のミネアポリス・セントポール国際空港に到着し、ミネソタのチベットアメリカ財団の理事、NGO 宗教団体の代表者らに迎えられました。その夜、チベットアメリカ財団のコミュニティホールで会長のクンガニマシーが主席大臣を歓迎し、ナムギャルチュル代表がチベット事務所の活動と主席大臣の訪問プログラムについて説明しました。ペンバツィン主席大臣はチベット人に対し、16代目内閣が任期の最後の2年半に行った事業、今後の計画、国際舞台におけるチベットの状況、中国の状況、中央チベット政権の政策と戦略について演説しました。また11月25日にはチベット文化学校を視察し、学校の職員と学生たちに講演し、自ら防止活動を行っている教師や同校でボランティア活動をしている卒業生たちを協賛しました。その後、ミネソタ州に拠点を置くギュテホイローブダルマ寺院を訪れ、チベットの若者たちに対し、チベットの歴史的地位、地政学的重要性、現在の状況、中央チベット政権の政策と戦略についての理解を深める必要性について語りかけ、若者から寄せられた質問にも答えました。夜にはチベットアメリカ財団主催による晩餐会に出席し、カナダとアメリカを訪問した際の近所を報告しました。主席大臣はチベットアメリカ財団の理事、チベット文化学校の職員および BTAG のメンバーがそれぞれの責務を誠実に果たしていることを評賛しました。
弁髪に出席大臣はオータワとミネソタで活動中、ナムギョルチュル博士と共に同行しました。今週の月曜日、弁髪に出席大臣はカナダとアメリカを相次いで公式訪問した後、熱烈な歓迎の中、バセロナに到着し、ヨーロッパのチベット亡命議会議員であるベン・ステワンチン氏と人権館代表によって温かく歓迎され、地域のチベット人と交流しました。出席大臣はチベットコミュニティに最近の亡命議会議員やカナダ議会のチベット友の会のメンバーと関わりについて述べ、また10月のメキシコ、コロンビア、コスタリカでの初の南米への公式訪問について説明し、その訪問がチベットの事業を強化し、進展させ、支持を構築するのに役に立ったと述べました。また、ワシントン DC で議会のメンバーがチベットに関する超党派の法案を再提出し、チベット中国紛争解決促進法の一助となったことを報告しました。そしてラバンガディア氏の記者と共に面会し、一連の質問に答えました。出席大臣は今週の火曜日の午後、オーストラリアの首都ウィーンに向かって出発しました。今週の月曜日、チベット政策研究所とチョラロンコン大学が主催する第4回チベット環境会議が、タイのバンコクでチベットアジアの給水塔というテーマのもと開催されました。総会の初めにダライラマ法王日本代表部事務所の代表であるアリア・ツワンギャブ博士を主賓に、チュラロンコン大学社会研究所の副会長であるサヤモル博士を議長に迎え、アジアと南米アジアを代表する環境専門家、環境科学者、活動家、研究者らが参加しました。この会議は2023年の COP28 に先立って開催され、世界的な気候変動に関する議論の中で、チベットの生態系と水に焦点を当てることによって、より多くの人々に現状を知ってもらうことを目的としています。会議では前例のないダム建設や噴水により下流地域のコミュニティが直面している課題や複雑な問題が探求されました。チベット政策研究所がチュラロンコン大学社会研究所と共催した3つの異なる討論で、東南アジア諸国から著名な7人が講演しました。1回目のチベット環境会議は2015年、2回目は2019年に開催され、3回目の環境会議は2021年にオンラインで行われました。今週の火曜日にはチベットテレビがチベット政策研究所の環境研究員であるディチンパルモ氏と東フィンランド大学のポストドクターであるテンジンツリン博士のインタビューを前日収録した際、この会議について話しました。このインタビューの全容は12月2日午前7時のチベットテレビのチャンネル In Conversation with Tibet TV で初公開されました。今週の火曜日、ダライラマ法王のモンゴル・ロシア独立国家共同体代表であるテロトゥクリンボチ代表がチェコ共和国のプラハで開催された第5回国際宗教自由連盟閣僚会議で演説を行いました。今年の会議のテーマは、威圧的な政権の下での宗教または信仰の自由でした。テルトゥクリンポチェは最初のセッションで、宗教の政治的な目的への合用とその回復力の構築と題して講演しました。レンボチェはアジアにおけるチベット仏教の影響とチベットのチベット仏教とコミュニティに対する中国の抑圧的な政策について語りました。この会議にはチェコ共和国のヤン・リンパフスキー外務大臣、イギリス首相の信仰自由担当特使及び国際宗教の自由同盟の議長であり、イギリス議会議員のファウナ・ブルス氏、信仰の自由に関する国連特別報告者であるナジラ・ガニア氏など重要な代表者が参加しました。国際宗教自由同盟は世界中で宗教または信仰の自由を前進させることを目的とした志を同じくする国々のネットワークです。この取り組みは2018年にアメリカによって立ち上げられ、現在では37カ国が同盟を結んでいます。今週の水曜日、テルトゥクリンボチェ代表は、チベット国際キャンペーンとチェコサポートチベットが共催したアジアと世界の結ぶべき道、ダライラマのビジョンをテーマとするイベントに参加しました。
アメリカのチベット問題担当特別調整官であるウズレゼヤ氏とオランダ王国の新興自由特使であるビャンテン・タシャも出席しました。台北のチベット事務所のバーケ・サンギャンセ代表とスタッフは11月25日、参拝のため台湾に到着したキルティ総員のキルテリン墓地を表敬訪問しました。中チベット政権の元宗教文化省の大臣である台北チベット事務所のケサンギャンセン代表は短い30分の会議でキルテリン墓地に事務所の活動について報告し、連邦地から評賛されました。さらにダライラマ法14世のノーベル平和賞受賞を祝うため、12月10日に予定されている感謝祭の晩餐会に主賓としてキルテリン墓地を招待しました。この日はチベット台湾事務所設立25周年と国際人権デーと重なります。その後、チベット事務所は台湾国家人権委員会が主催した人権ストリートフェアに参加し、観客に対してチベットの自由闘争を提唱し、チベットに対する観客の認識を高めました。ストリートフェアでは事務所の提携先である関ジョン出版社が出版したチベットの歴史と伝統に関する小説が展示されました。2023年11月24日にアサム・プラントとインド・チベット支援団体によって開催された第12回ダワンティルトヤットラ2023年はディスプールの PWD コンベンションホールで開催されました。インド・チベット支援団体のマニア・シュリ・インドレシュクマルシーの祝福と指導のもと、ヤットラは11月25日にアッサム州のグアハティから出発しました。1週間にわたる第12回のダワンティルトヤットラには全国から約250人が参加し、アッサム州のグアハティからモンゴル大とロータンを経由してアッサム・アルナチャルプラデシュ、隣国のブータンの3つの地理的境界が交わる場所として知られているバリムに向かいました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。